私の名前は桜のタズサ、フィギュアスケートのオリンピック候補選手。その私が変態カナダ人の幽霊に取りつかれ、四六時中見たこと感じたことを覗かれ続けてるってありえなくない？そしてついに5日間我慢したあれまで、もう最低。頼むよタズサ、これで今日5回目だよ。うっさいわね、転んだら痛いのは当たり前でしょ。いちいちアウチアウチわめかれちゃたまんないわ。なんですって、なんなのあの一人芝居、コメディアンにでも転校するつもり？はあ、オリンピックの代表選考のかかった HMK 杯が思いのほかプレッシャーなようで。もう早く出てってよ変態カナダ人。この私がコメディアンに転向ですって？まあ、いつもの総監督お得意のエスペリだと思うけどね。当たり前でしょ、本気にしないでよね。しかし、なんだ、例の独り言、いい加減なんとかならないのか。完全に癖になってるだろう。悪かったね、タズサ。僕が痛がったりしたから。あんたは黙ってて。コーチに行ったんじゃないの？まあ、HNK 杯がプレッシャーなのはわかる。今回ばかりは死闘との直接対決だしな。しかし、だからこそ平常心で。うん。この際僕のことは忘れて。だからあんたは黙ってて！だから違うの！違うんだってば！ふん。HNK 杯が何だって言うのよ。おまけに期末試験も始まって、そんでもって、おかしなカナダ人に取り憑かれっぱなしって言うんだから、まったく。文字通り三重苦か、ご愁傷様。あんたのせいよ、あんたの。まあ三つの苦しみの一つは僕のせいかな。かなじゃなくてだでしょ。日本語は慎重に使ってちょうだい。不幸な現実が存在していることは、誠に遺憾であり、慎んでお詫び申し上げる次第であります。何？そのこなれた日本語は。ねえ、あんたって何者？ピート・パンプス。カナダ生まれの16歳です。どうしてそんなに日本語が流暢なわけ？両親の仕事の関係で日本での暮らしが長かったから。ってことは、当然日本の学校に通ってたわけよね。文武両道、身体健全。さあ、しっかり暗記するのよ、隅々までね。そんなこと急に言われても。文武両道なんでしょ？死ぬ気でやれば満点も夢じゃないわ。だからもう死んでるんだってば。私としたことがどうしてすぐにこの作戦を思いつかなかったのかしら。この幽霊さえ取り付いてれば英語なんてお茶の子さいさい。そして二人の頭脳をもってすれば全ての教科で好成績が望めるわ。なあタズサ、僕は君の心は読めないけど、考えてることぐらいバレバレだよ。うるさいわね。相棒が三重苦に苦しんでるのよ。
救いの手を差し伸べて当然でしょ。いけるいけるわ。これで期末テストは楽勝よ。はあ、ある意味カンニングの片棒を担がされると はあ、なんだか安心したら急に眠気が。おいおい、君が寝ちゃったら僕の意識も自動的に。ダズさん、こっくり行ったと思ったけど、やっぱり眠れなかったみたいだね。まあね、あんたのおかげで期末テストはなんとかなるものの、 HNK 杯ばかりは私自身の問題だから。オリンピックの選考か。僕みたいな凡人、いや幽霊だけど、にはわからないプレッシャーがあるんだろうね。というより今回は自分との戦いって感じかな。自分との戦い？もう二度も大きな大会でミスってるのよ。ミスしてはならないショートプログラムでね。そういえば、二度あることは三度あるって言うでしょ。言うね。タズさ、問い1の答えは国会だよ。国会。国会？だから黒い海って書いて国会。あ、なーる。問いにはと、うんうん、あー、なるほど。完璧。桜野さん、あ、タズさん大丈夫だった？大丈夫って何が？テスト中明らかに挙動不審だったんですけど。あら、そう？私的にはかつてないほどに完璧な回答を書き込めたわよ。なんていうの、うちなる力に後押しされたって感じ。それは確かに言い得て妙だね。あんたは黙ってて。疲れてるんだね、タズさん。わかるよ、スケートと勉強の両立ってきついもんね。でも無理は禁物、ちゃんと寝なきゃダメだよ。大丈夫大丈夫、テストなんか余裕よ余裕。タズさ、教科書広げてても読んでくれないと僕も暗記できないんですけど。あっと、いけない。気になってるの？HNK 杯のこと、うん、当然でしょ。一流のスケーターはね、大会前の氷の上にいられない時間はイメトリに専念するものなの。イメージトレーニングか。そ、どう、イメージの中で君は輝いてる？何その臭すぎるセリフは、どこで覚えてきたの？じゃあイメージの中で君の演技は完璧？それがね、どういうわけか想像するのはただなのに、どうしてもジャンプの途中でイメージが消えちゃうのよ。イメージが消える？イメージができないのよ、フリップを華麗に決める自分が。フリップってこの間失敗したところ？こないだだけじゃないわ、その前の大会もそのまた前も。だからってまた失敗するとは限らないよ。どうだかね、二度あることは三度あるって忌々しいことわざもあるくらいだし。ああ、すごいじゃない、タズさん、英語一番だよ一番。やっぱり私には一番がよく似合うわね。それにトータルでも過去最高じゃない？あれだけ苦手だった世界史も3位だし。暗記したからね、隅々まで。僕がね。頑張ったのよ、寝ずに。僕がね。うっさいわね、いちいち。あんたに勉強させるために私も眠いの我慢して起きててあげたでしょうが。タズさん。
タズサ、それって新しい暗記法か何か？ほら、最近よく独り言言ってるけど、それって口に出すことで覚える暗記法だったのかなと思って。そうそう、それそれ、おしゃべり暗記法。私も試してみようかな。いや、あまりおすすめできないな。あんたは黙ってて。ああ、ダメ、やり直し。ナーバスになってるみたいだね。そうね、否定はしないわ。テストが終わったと思ったら、ついに明日から HNK 杯だもの。休まらないわ。聞きましたよ。期末テスト素晴らしい成績だったそうじゃない？嫌み、総監督。まさか期末テストで運気を使い果たしてないでしょうね。本番は明日からよ。重々承知してますが、今回は何のご用ですか？あら、大会前日にわざわざ嫌みを言いに来たとでも？いえ、総監督の嫌み。いえ、苦言はいつものことですから。あ、そうか。発表になったんですね、滑走順。ええ、まあ、単刀直入に言えばあなたは、紫藤さんの直後に決まったわ。ある意味、運命的だね。というか、衝撃的です。軽く脳天チョップを食らったような。まあ、あなたでも衝撃受けることがあるの。相変わらず顔は石膏仮面だけど。ともあれ、総監督をはじめ採点する側の方々にとっては格好の滑走順なんじゃありません？比較しやすくて。よくお分かりだこと。まあ、ベストを尽くしてちょうだい。では。ったく、大会前日に嫌み100連発とは大したおばさまだわ。タズサの反撃もなかなかだって。負けてられないわよ、嫌味になんか。一難去ってまた一難か。せっかく期末テストが終わったっていうのにね。はぁ、終わらない三重苦。城内には華麗でいて力強いサラサーテのツィゴイネルワイゼンが響き渡ってる。心の中で一度大きく深呼吸して、そして私は音楽の中に溶け込んでいく。すぐさま甘く優雅な音色を打ち砕くかのようなトリプルルッツ、さらにダブルトゥーループ。その意表をつくオープニングに人々は惜しみない拍手を送る。いける、このまま私は2分40秒演じ切れる。そして中盤も難なくこなした私は、いよいよ最後の見せ場、トリプルフリップに全てをかける。またダメだわ。ひょっとしてイメトレ失敗？まあね、脳がすっかり華麗にイメージすることを拒否してるようだわ。 DHA 不足かな。そうだ、何か脳みそが元気になるサプリでも。どっちかっていうと、寝不足のせいでカサカサになりかけてるお肌のためにビタミンをたっぷり取りたいところね。ビタミンか、それもいいかもね。とりわけビタミン C とか。いいね、ホットレモンでも飲んだら？リラックスできそうだし。知ってた？トマトの種ってものすごくビタミン C を含んでるって。あー、トマトね。タズさん、それだけは。冗談よ、今はあんたをいじめる気力もないわ。そんなに気になる？紫藤京子の後に滑ること。別に、ただし今はね。どういうこと？今は大して気にならなくても、いざ大会が始まって彼女のそつないノーミスの演技を目の前で見せられたら、そりゃ気にもなるわ。私だって人間だもの。だよな、幽霊のこの僕だってプレッシャー感じると思う。別にあんたがプレッシャー感じることないわよ。これは私自身の問題だって言ったでしょ。でも僕らは一心同体に近いわけで。やめてよね、私は私、あんたはあんた。っていうか、この体は私のものだし。なんだよ、僕の明晰な頭脳は散々テストに利用したくせに。それは家賃よ、家賃。家賃？私の体に勝手に居座ってるんだから、支払って当然でしょ。高い家賃だな。
日本の家賃は世界最高。その上にこの私を選んだんだから諦めなさい。別に好きで選んだわけじゃない。ああもう嫌。一人でゆっくり緊張感に浸ることもできないなんて。テストの時みたいにスケートでも僕が力になれるといいんだけどね。何なのそれ。え、招いてもないのに勝手に人の中に入ってきて。そりゃテストでは助けてもらったけど、今日まで私は一人でやってきたの。あんたの力なんか借りなくてもやりきってみせるわ。私自身の力で。タズさ、これ以上私に立ち入らないで。集中したいの。ごめんよ。先生、調子はいかがですか。普通です、いつも通り。昨夜はよく眠れました。眠れません。それもいつものことですから。いよいよ首藤選手との直接対決となるわけですが、先日あれだけの大見えを切った手前、負けられませんね。どうあれ自分の滑りをするだけです。では滑走順が首藤選手の直後であることについてはいかがですか。やっぱりプレッシャーですよね。そういう質問にいちいちカチンとくる以外特に。前回前々回と大事なジャンプでミスされてますが、二度あることは三度ないよう上位入賞を期待してます。では急いでますので。待ってくださいよ。正直だけど素直じゃない君は常にそうですね。健闘を祈ってますよ。ご親切にどうも。カズさ、大丈夫かな。緊張してなかった。さあ、食欲はあったよ。朝からトマトガブガブ食べてたし。トマト？悪いけど静かにしてくれない。そんなこと言われてもまだ口の中にトマトの風味が漂ってて。わ、悪かったわよ。我ながら大人げなかったと思うわ。あなたに八つ当たりするなんて。やっぱりトマト食べたの嫌がらせだったんだ。だって同じ体使ってるのに私だけ緊張しまくってて、なんだか腹が立って。正直で素直じゃなくて意地が悪い君は常にそうだね。じゃあ出てけばいいでしょ。できることならそうしたいね。さあ、エントリーナンバー1番、ガブリーことガブリエラ・パピー・ポッツォ選手です。おいおい、何の真似かな。滑走前に食べ過ぎは良くないんじゃないかな。魔除けよ。魔除け？あんたを黙らせる魔除け。効果抜群だよ。どうぞ。準備ならできてるわ。いいのか、首藤の演技を見なくて。今日は一人で集中したい気分なんです。悪かったね。だからあんたは黙ってて。悪かったな、邪魔して。10分後に搭乗口にな。はあ、なんだかどんどんドツボにはまってる気がするのは気のせい。ああ、もうやり直し。首藤さん、パーフェクトだね。カズネ、プレッシャーだな。次だもんね。彼女の結果は問題じゃない。ちゃんとやれるかどうかは私自身の問題よ。
いよいよだね、陽子ちゃん。心臓壊れそう。ミカさんが緊張しなくても。ショートプログラムを終えて1位ガブリエラ・パピーポット、2位オルガ・モタコワ、日本の首藤京子は3位につけてます。桜の田津は7位と大きく出遅れました。やっとわかったよ。二度あることは三度あるの意味。確かに二度あることは三度あった。でも三度の悪いことは全部終わったんだよ。だから次は大丈夫、いいことが待ってる。オーケーピート、その解釈は素敵かも。次のテストは現代国語もよろしく頼むわ。もちろんだとも。帰るわよ。うん。私のオリンピックへの夢は風船の灯火。うるさいわねピート、一体どうしろって言うのよ。次回、驚愕のフリープログラム。